拝啓、有馬光聖様。さっきまで一緒にいた人に手紙を書くのは変な感じです。君はひどいやつです。グズ、ノロマ、アンポンタン。君を初めて見たのは5つの時、当時通ってたピアノ教室の発表会でした。ぎこちなく登場したその子は椅子にお尻をぶつけ笑いを誘い、大きすぎるピアノに向かい一音を奏でた途端、私の憧れになりました。音は24色パレットのようにカラフルで、メロディーは踊り出す。できた。隣の子が泣き出したのはびっくりしました。それなのに君はピアノをやめるんだもの。人の人生を左右しといてひどいやつです。お母ちゃん、お母ちゃん。おお、おかえり、かおり。お腹すいたの？バイオリン買って。え？かおり、ピアノやめてバイオリンやる。どうしたんだよ急に。光聖君に最低、ノロマ、アンポンタン。同じ中学だと知った時は舞い上がりました。どうやれば声かけられるのかな。購買部にサンドイッチ買いに通おうかな。でも結局眺めてるだけでした。だってみんな仲良すぎるんだもの。私の入るスペースはないんだもの。子供の頃に手術をして定期的に通院して、中1の時に倒れたのをきっかけに入退院の繰り返し、病院で過ごす時間が長くなりました。ほとんど学校に行けなかったな。あまり自分の体が良くないのは分かってました。ある夜、病院の待合室でお父さんとお母さんが泣いているのを見て、私は長くないのだと知りました。その時です。私は走り出したのです。後悔を天国に持ち込まないため、好き勝手やったりしました。怖かったコンタクトレンズ、体重を気にしてできなかったケーキホール食い、偉そうに指図する譜面も私らしく弾いてあげた。そして一つだけ嘘をつきました。宮園香織が渡里亮太君を好きという嘘をつきました。その嘘は私の前に、有馬光聖君、君を連れてきてくれました。渡里君に謝っといて。二股をだ、地獄へ落ちろこの浮気野郎が。いいじゃねえか、女の子と遊びに行くくらい。おととい来やがれってんだ。まあでも渡里君ならすぐ私のことなんか忘れちゃうかな。友達としては面白いけど、やっぱり私は一途な人がいいな。あと椿ちゃんにも謝っといてください。私は通り過ぎていなくなる人間、変な禍根を残したくなかったので、椿ちゃんにはお願いできませんでした。というか有馬くんを紹介してなんてストレートに頼んでも、椿ちゃんはいい返事をくれなかったと思うな。だって椿ちゃんは君のこと大好きだったから。みんなとっくに知ってるんだから。知らなかったのは君と椿ちゃんだけ。ねえ柏木。ん？あの光聖の様子見てきてよ。は？ご飯食べてるか聞いてきて。やだ。白状者、冷徹女。白状者はお前だ。超不自然だ。私に頼るな。自分で行け。だって光聖、母ちゃんは好きな人がいなくなってきっと落ち込んでるよ。私何してあげたらいいかわかんないもん。バカ椿、あんたバカなんだからない頭使ってもしょうがないでしょ。筋肉脳が
言い過ぎじゃね。多分特別なことなんて必要ないのよ。いつも通りでいいんだよ、きっと。こういう時は頭に聞かないで心に聞くもんよ。あんたのその恋愛感どっから来たの？ BL 私の姑息な嘘が連れてきた君は想像と違ってました。思ってたより暗くて卑屈で、意固地でしつこくて洞察魔。思ってたより声が低くて、思ってたより男らしい。思ってた通り優しい人でした。徒競橋から飛び込んだ川は冷たくて気持ちよかったね。音楽室を覗くまん丸の月はおまんじゅうみたいで美味しそうだった。競争した電車には本気で勝てると思った。輝く星の下で二人で歌ったキラキラ星、楽しかったね。夜の学校って絶対なんかあるよね。雪って桜の花びらに似てるよね。演奏家なのに舞台の外のことで心がいっぱいなのはなんかおかしいね。また一段と色っぽくなっちゃって大人になったのね。かっこいい。落ち込んでた時。あ、別に青沼先生のピアノになりたいなんて思ってないんだから。チンプ。忘れられない風景がこんな些細なことなんておかしいよね。そんなことないよ。君はどうですか？私は誰かの心に住めたかな。そうだね。私は君の心に住めたかな。土足で上がってきたよ。ちょっとでも私のこと思い出してくれるかな。忘れたら化けて出てくるくせに。リセットなんか嫌だよ。するもんか。忘れないでね。うん、約束したからね。うん、やっぱり君でよかった。届くかな。届くといいな。有馬光成くん、君が好きです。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 カヌレ全部食べれなくてごめんね。ごめんね。わがままばかりでごめんね。いっぱいいっぱいごめんね。ありがとう。君は自分勝手だ。お礼を言うのは僕なのに。 PS、私の宝物を同封いたします。いらなかったら破って捨ててください。オス、何すんじゃい。お、一人になんてなれると思うなよ、コセ。背後霊みたくずっとずっとそばにいてやるんだからな。覚悟しとけ。春が来る。君と出会った春が来る。出会いから全てがかけがえのない日々。君がいない春が来る。ありがとう。